自分がいびきをかいているかわかるテスト。職場や電車の中で寝ていて、いびきをかいちゃってたら恥ずかしいですよね。しかしこのテストを行えば、自分がいびきをかいているかわかります。今から言う質問に何個イエスがあるか確認してみてください。枕の高さが7センチ以上である。鼻が詰まりやすい。体重が身長マイナス100よりも重い。例えば170センチ60キロで、170-60は110なのでセーフです。飲酒をする。さあ、あなたは何個当てはまりましたか？あなたがいびきをかいているかどうかはコメント欄に書いておきました。